もういいよ、全部もで。あ、歌ってくれんの？あ、じゃあ聞いてみようかな。静江による全部もの歌。しずえちゃん、皆さんおはようございます。おはようございます。発売からもう1週間か、早いな。本日くたばる在院島に新しくキャンプサイトがオープンしました。来た、キャンプ。自然の美しさと人の優しさの両方に触れられるキャンプサイトはくたばる在院島にぴったりですよね。いや、真逆だろ、真逆だろ。それ自然のどぎたなさと人の厳しさだけしか教わんないぞ、このキャンプサイトは。まあいいや、ちょっと行ってみるか、キャンプサイトな。あ、記念のセレモニー、あれ以来全然行ってねえわ、たぬき商店のセレモニー以外。さ、こいつ外出ねえんか、職務怠慢だろ。なんで朝っぱらからウイスキー飲んでんだよ。かけてくんな、おめえ。あいつストーカーかよ。おとらもくのももねえ様、ごきげんよう。ゴールド。はい、ということで在任島での一日がスタートいたしました。ということで、何々スパンメール、なんぞなんぞこれ。あ、なんか買ったっけ俺。そう、仮設トイレ買ったんだわ。そうだそうだ、忘れてた、仮設トイレな。じゃあここ公衆便所にしよう。ピースンチの隣、公衆便所にしよう。あれよく見たらこれ赤くなってんじゃねえのこれ。あのタヌキ一緒に死体まで送ってきやがったよ。まあいいか、まあ何かあったら全部ピースのせいだな。例えばキャンプサイトどこに作ったっけな。そうだそうだ、こっちの方か。なん邪魔だな。あー、ここにできたと。こんなとこに作ったんか、俺。やっぱ一日は。あ、待って、絹来てんじゃん、絹。おい、なんだよこんなラインナップよ。おめえもうちょっとマシなもん持ってこいよ。合いますか。まあいいや、買うか。まあ試着とかいらねえから。あ、男は一発よ。じゃあちょっとつけてみっかな、アイマスクな。あ、目につける。どう。あら、前が見えねえ。あ、やべえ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 。あら、こらどうなってんよこれ。あら、エソさん、なんか会話されてもらったかしら。嘘、マジかよ。モデレーターは。まあいいや、ちょっとシズンとこ行くわ。おい、いるか。エソさん、どうもどうも。おかげさまでとってもいい感じのキャンプサイトが完成しただな、もう。ああ、そう？よかったね。問い合わせや申し込みの連絡も早速来てるから、近いうちに実際にお客さんも来てくれるはずなんだもん。あ、マジで？お客さんが来ている日にはキャンプサイトにテントが張られるから、エソさんも気にしといてね。罪人でしょ、客って呼ぶんじゃねえ。罪人だよ。なんかゴミ落ちてっかな。あ、なんだこれ。ああ、ダンボールか。あ、青いペイントールだって、これローランだろ。昨日ローラン来てたからな。あいつ落としちゃったな。タネポートな。タネポートチェックしないと。あ、7日以上連続ボーナス300マイルずつ毎日もらえるってこと？あ、ほんと。らしいっすよ、皆さん。あ、なにこれ。ちょっと待って、新しいのあんじゃない？この辺は毎回あるんだ。あれ？仮設トイレとかも毎回あんのこれ。あれ、何もなんか増えてないよ。どういうこと？あ、なにこれ？これ可愛くない？マールコーヒーカップだってよ。これすごいなぁ。いらんけど。おめえちょっと俺しまめろ変えてんだけどよ。ああ、聞けよ。くたばる在院島の地方などいろんなところで流れるメロディー、しまめろについてのご相談ですね。そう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 。新しい作曲の提供を受け付けておる。ああ、いいだろう、作ろう。今は俺全部モにしたらどうなんだろうな。今回も前に一回やったけどな、全部モにしたらどうなるかみたいな。うん、全部モだけにしてみようか。これ過去作だとモにすると全部もう一回だけしか聴けないとい もうランダムメロディーになるんだよな。うん、全部ちょっとモにしてみようか。で、全部モにしましたと。で、全部モにした場合、まあ、今作でもランダムにメロディーが流れるのかと。もうこれ一期一会のメロディーだからな。ちょっと再生してみるか。おめえ限界迎えてんじゃねえよ。え、マジで？今回のモってさ、ランダムメロディーじゃねえの？全部なんか、ってなんか死にそうな声しちゃうけど。マジかよ。こんなになっちゃったんだ、全モは。おい、ちょっと全モ期待してたんだけどな。今作の全モはもう、しか言わないんだ。ああ、そうか。もうしょうがないな、これは。もうそういう時代ってことだな。もういいよ、全部モで。あ、歌ってくれんの？ああ、じゃあ聞いてみようかな。静江による全部モの歌。あれ、ランダムなってんじゃん。おめえ適当に歌っただろ、適当に歌ったろ。あ、変わるじゃん、ちゃんと。ああ、まあ素敵なメロディーですねっつってね、心にも思ってねえこと言ってるから目が上の空だぞ。
これなら島中で大ヒット間違いなしですよ。ね、全員適当に歌ってるだけだからそれ。ね、メロディ決まってねえんだから、もう。早速今日から新しい島メロとして使わせていただきますね。島メロ大変だな、毎回毎回。今日はどうやって歌おうかなみたいな感じになるんだろう。あ、ちょっと冬眠についての相談もしとくか、一応な。うん、何とかしろよ、お前。冬眠についてよ。誰にしようかな、今日は。タコリーナでいいや。ああ。タコリーナさんのどんなことがお困りでしょうか。ああ、まあ、服装かな。ああ。あれじゃん、可愛い服着てんだわ。まあ、タコリーナさんが良くない服装されてんですね。そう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 、汚い服装しないとダメだから、ここは。しましまの囚人服着せとけよ。では、私の方から直接タコリーナさんに注意いたしましょうか。やっとけ。注意しとけ、タコリーナに。可愛い服着んなっつって。すぐにタコリーナさんに連絡して、無難な服に着替えていただきますね。無難な服。あ、もういいよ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 。あと、おめえ、朝の島内放送でウイスキー飲むのやめろ、お前。とんでもねえ野郎どもだからな。タコリーナ服変わってっかな。前はね、めっちゃ可愛い服を着ていたんだよ。ただ今回どうなってるかって。うん。ちょっと見てみるか。タコリーナな。どうなってんのか。おい、スダコさんだろ、俺。外出しています、タコリーナ。あ、マジで？どこにいんの、タコリーナ。え、あいつショックのあまり身投げしたかな。大丈夫？海に帰ってない？あいつ外出するってどこ外出すんだよ。外出するとこねえだろ、あいつ。大抵その辺ふらつき歩いてんだけどな。あ、誰かんち行ってんじゃねえか、これ。もしかして、いや、これピースと、ピースとイチャコラやってんじゃねえの？来たぞ来たぞ。お、おめピース何作ってお前、何カンカン、何食うおめえ殴ってんだよ。なあ、どういうこっちゃ。食う殴って煙出てたぞ。どういうこっちゃ。よっしゃ、これで完璧だよ。で、いそそ、おいらなんか用か。チュー、お前変わってねえじゃねえかよ。昨日自然に言ったんだよ。あいつの語尾がムカつくか変えとけっつって、クレーム入れたのに変わってねえじゃねえかよ。何してんだよ、お前。聞いて驚け。おいら今チューリップのびっくり箱を作ってるところなんだ。チューとバカでくんじゃねえよ、おめえ。口癖変えろ。緊張したらビビッとひらめいてさ、いてもだってもいらなくなって、こうして作ってるところなんだ。なんでそこに結びつくんだよ。おめえの思考回路どうなってんじゃん。おいらの最高傑作チューリップのびっくり箱の作り方、お前も教えてほしいか。チュー。まあ教えてもらおうかな、じゃあ一応な。お、ちゃんとメモしてるからバッチリ教えてやるぞ。筋肉とか崇拝してる兄はそういうとこマメなのな。はい、ありがとう。ちょっと覚えてみるか、これな。覚える。読めねえな、俺。フォースで感じたからな。熊おるか。おめえ、え、何こいつ。立ったまま寝てんぞ、こいつ。あ、死んでるもしかして。あ、恥ずかしいところ見せちまったね。がっつり寝たはずなんだけど、まだ眠気が取れなかったみたいで。おめえ、明け方5時ぐらいまで起きてんの、俺見たぞ。こいつ深夜まで起きてんだよな。なんか夜更かしなんだよな、こいつ。なんであいつあんなファンキーな格好してたんだよ。アイマスクあげた方がよかったかな。サンディーもいないんだな。タンタンはいるか、タンタンは。タンタンおる。お前何やってんだよ。遊びに来てくれたんだ。超嬉しい。わお。エソちゃんが着てる服、あたいが今持ってるアイテムと相性いいかもしんない。はい、どういうこと、どういうこと。ってことでよかったら合わせてみない。特別にプレゼントしちゃうから。あ、マジで。じゃあもらおうかな。トレッキングシューズ、その服の雰囲気を引き立たせるのにバッチリなアイテムだよ。おめえおしゃれ下手か。これセンスねえだろ。トレッキングシューズとなんで俺合わせなきゃいけないんだよ。ちょっとつけてみるか、一応な。合うかもしんないかな。バカ合わねえじゃねえかよ。何こいつ。まあでも可愛いからもらっとくか。やっぱタコリーナどこ行ったんだろう。もしかしてタコリーナはたこ焼きになったのかもしんねえな。タコパしたんだろうな、キャンプサイトできたから。やりかねんからな、あの二人。おい、タコリーナおるやんけ、おめえ。はい、タコリーナ、お前蝶々捕まえようとしてんの。おめえそれ絹用だぞ、大丈夫か、おめえ。なんで諦めんだよ。触れよ。いや、頑張れ頑張れ、タコリーナ。タコリーナ頑張れ。ほら、来たぞ、来たぞ。おめえが欲しいアゲハチョウよ。いや、聞けよ。じゃ、サンデーどこ行ったの。あいつ顔を見せろよ。あ、いた。おい。やっほ、サンデーだよ、ダウン。おめえという脅威がいるから平和じゃねえんだよ、この罪人島はよ。おめえまた何せバスケットの中に生首入れてんか。タヌキ商店まだ見てなかったわ。タヌキおる。今日もゾウ売ってる。何これ何これ。ゾウさん滑り台じゃん。これリメイクできんのかな。もしいいもん入荷しとけよなあ。潰すぞ店。おい、ゾウの滑り台リメイクできねえじゃねえかよ。じゃあゾウの滑り台ちょっと置いてみるか。これなんか滑ったりできんのかな。おい、滑れねえじゃねえかよ、マジかよ。なんかよく見たら粘土ってゾウの地運っぽいな。おい、これゾウの滑り台の後ろに粘土置いたら完全にクソこいたゾウじゃねえかよ。汚ねえ汚ねえな、本当に。やべえよ、もう粘土がゾウの地運にしか見えなくなってきたわ。今日も動画を見てくれてマジでありがとう。みんなのおかげでね、幸せな一日を過ごせました。
今後もね、面白い動画バンバン作っていくんで、ぜひともね、チャンネル登録、高評価、そしてね、過去の動画も見てください。ということで、コアラでした。